こんにちは、たまこです。今回は農業初心者がほぼ一人でニラを植えてみようという企画のシリーズで、いよいよニラを植え替えしていこうと思うので、今回は畑作りをしていきたいと思います。なんですが、ちょっと今回動画にしようと思っていなくて、急遽動画を回したので、つなぎも着てなければすっぴんの状態で撮ってるので、お見苦しい点が多々あると思うんですけど、最後まで見ていただけると嬉しいです。すみません。それでは早速、レッツ卵。卵だよ。どうやって入れるんこれ。できたよ。卵。こう筋状に。筋状に？筋状にっていうか、どういうふうにね、これぐらいのね作るんじゃ。でも今からさ、耕運期するんじゃけ、全部耕すじゃん。じゃけん、巻いて耕す。混ぜ込まんねえ。そうよ。うん、じゃけ全部に巻いた方がいいじゃん。いやいや、全部に巻いてもいいけど、草生えるじゃん、ほとりの方やったら。ああ意味がないじゃろ。でけ、植えるところに巻き合い。ああ、ね。例えば、ここの辺から作るんやったら、これぐらいで。先にこっちやった方がいいね、一本。ちょっと曲がったけ。父さん曲がっとるね。まじゃ。曲がっとるや。まっすぐやれ。パラパラっとこれだけでいいわ。職人になれそう。見て。うん。なった。卵、卵、卵。見かったらついでまた助け。さ。これを元引って最初の小屋に。臭いよ。臭いわ。卵だよ。父さん、父さん、父さん、卵止まったんだけど、あー、うずいた。まだやるやん。あ、ええ思ったらええよ。どうできとんじゃない。やめん。それで終わったん。うん、できとるじゃん。いいんじゃない。ここで終わった。あ、燃料がな、腹立つ。ちょうど終わった。うん、ちょうど終わった。ちょうど終わったね。うん。天才じゃない。卵、卵、卵。あれ、早いな、なんだけど。パイプ埋めたらいけやんわ。あ、これ水抜きじゃん。パイプがあったね。熱い。熱くて熱くて。ちょっとあっち、そこへ来たらいけんじゃん。あっち引っ張れや、お前。
あっち行かにゃ意味がないじゃんこれ。紐引っ張るために来てて夜のに。もう卵です。ちょっとそこ溝を手で掘ってみて。 どっかない、うん、あのパイプが、パイプ水抜きじゃけん、そこを切りにしよう。どこ？そっちの方？全然埋めとるじゃん。あった？あった。うん、ええ、うん、?OK?、うん、じゃあ、こんなところかな。白い線の中、外へ水を作る。外へ？違う、深く行くような。で、あっこまでつけて、それで、自分とでありや。まず、60センチ言うたら、これ、溝分がこれだろう。で、ここに、2列、15センチずつ、15センチずつ、2、3本ずつ植えていく。で、ここへ、これ、また、これを立つんで、わかる？これを、ここへ。やって、これだけ水を切るの。わかる？で、また、あっちの辺に。これだけ水を切る。ああ、水。この分ぐらい。そっから、ああ。もう、父さんおらんよ。え？一人で作っとってよ、無理よ。なんで？なんかあったらどうする？なんもないわ。あるよ。ああ。リモートでお願いします。意味がわからん。どこで中継する？あら。ライン中継。卵だよ。あまりこっち側にあるなよ。あまりいっぱい。あまりそこへ置かんで。だってどこに置くの？いや、こっちでもいいの。あ、そっちに。うん。でも、鳴らしたんだけど、あまり山にせん方がいいと思います。また鳴らさんにせん。ええや。あとや。じゃけん、その紐を張り直せよ、あっこへ。一人で。え、それもう一本引いたら終わり？あ？じゃけん、二本か三本作るんだろ？ああ。でも、短くなっていくじゃん、だんだん。そうよ。ね、そこが一番しんどいんだ、その次と。ちょっと父さん、あっち行かないと。幅が分かる。卵です。ちょっと失礼します。熱い。ちょっとおとなしくしてね。あばば。
卵。卵だよ。ここの水が流れるパイプのところに溝がつながってないといけないということで、こんな感じで溝ができましたというかお父さんが作りました怒られました。はい、卵。はい、ということで今回はニラの植え替えのための畑作りをしていきました。動画を見てもらったら分かる通り、お父さんにできてなかったけやっといてきたのって怒られましたしかも幅が全然違ったのもめちゃくちゃ言われました。あれでも頑張った方だったんですけどダメでしたね。次回はいよいよニラを植え替えしていきたいと思います。はい、それでは最後まで見てくれてありがとうございました。また次回も見ていただけると嬉しいです。バイバーイ。